はいどうも、プロセブンナイトプレイヤールルカです。毎日アリーナやっていきたいと思います。現在 19,472人、まあ一時期と比べるともう本当ものすごい下がっちゃいましたね。未だに1700スコアという状態です。で、まあ原点回帰っていうような状態ですかね。パーティーが元に戻りましたニア、エスパーダアウト、ニアインみたいな。で、デロンズが後ろだったのが、やっぱりデロンズ前で、ルリー後ろでみたいな。で、あともうちょっとで、私の前で頭にリンゴ乗せてみる。エースが、今星6まで来たんで、今レベル上げ中なんで、エースが育って、エースがレベル30になれば、ルーシーと取り替えようかなと思ってます。で、あとですね、なんとギル工場戦の S ランク報酬でルリを1体手に入れることができたんで、夢のルリの幻突が待ってるという状態ですね。ただですね、今私のマネー3000しかないので、もうどうにもならないっていう状態ですねもう本当に慢性的なもうお金不足ですね。先週の土日にゴールドダンジョン両方ともやれなかったのが多分効いてますね。はい。というわけで、まあ今5勝10敗っていうところなんで、ちょっと回数、やる回数増やしていこうかなと。1日5試合しかやってなかったんで、ちょっと、ここからはちょっと増やしていこうかなと思ってます。なので、急にこう順位が上がってたりとかするかもしれないんですけども、次回以降ですね。はい。それはまあ、やったんだなってお察しいただければと思います。じゃあ早速やっていきます。よいしょ。お金がないから人形のレベル上げることもできない。対戦よろしくお願いします。僕、ルリアラゴンがいるね。あれもうアラゴン死んだ。さあ一緒に行って。あいつのアラゴンもういなくなったもん。そこは100万ボルトじゃないんだよな。バカな。貴様アイリン神のポイントが入って近距離電車が入るって感じかな。沈黙しちゃいましたね。これはもうダメなパターンです。ここは本当メガトンスタンプでしたよね。シロジーじゃなくて、ああそうか、沈黙してるから違う。もうダメなパターンですね。沈黙するオッケー、仕返しで、ここで神回復が入って、さあ一緒にダンシング。デロンズじゃなければな、今の攻撃が。デロンズじゃなければな、今のも。ちょっともうちょっと耐えて。耐えられるか、一発耐えろ。そして、OK。そして神の降臨、OK。あとはもう、ほんと。あれ、デロンズー。そこでも100万ボルト？メガトンスタント行こうよ。先に来られたよ。あー、ルーシーやられた。そこ爆撃支援なんだ。近距離じゃねえんだ。あー、これでルーリー落ちたかな。ほら、もう、お前がメガトンスタンプ使わない、かたくなに使わないからこうなるんだよ、もう。でも勝つかな。
ギリいけるか、いけいけ、頼む頼む頼む、わー、これはもう完全にあのスキル周りが悪かったですね。ホタル A さん、対戦よろしくお願いします。よくわかんないけど、いきなりデイジーをぶっ倒してくれた。ジェイブかよ。さあ、一緒にダンシング。でもクリス倒したか。やばいやばい。さあ一緒に。ルリがやばい。オッケーオッケー、ナイスナイス。オッケーオッケーオッケー、いい感じ。テロンズがバフハゲてたんだ。すげえ、なんだこのニア。36。なんでこんな強い人がレベルスコア1700なんだ。ギリギリ勝てるかな、ニーヤだったら。勝ったな。オーケー、ありがとうございました。今回はまあまあスキル回りが良かったね。久しぶりに勝ったわ、ほんとほんと久しぶりに勝った。クマさん、対戦よろしくお願いします。ジェイブ、エスパーだ。オッケー、沈黙いけ。まずルビーを。オッケー。ジェイブ倒したか。耐えてくれ。これ神秘が先になるか。さあ一緒に行ってなるか。さあ一緒に。メガトンスタンプ行ってくれ次。これ次メガトンスタンプかどうかっていうのが結構キーで。感電はしない。てかルーシーが、あー、やっぱメガトンか。感電はした。おし、おしおしおし、ルリー、いった。これでメガトンスタンプで剥げる？これ勝ったかな？やっぱりだいぶ幻突してる人増えてるよな。もう強すぎる。もうエース降臨でエース取れなかったの痛いな。エース降臨パーティー編成作れたのに。よし、2連勝、このまま4連勝といきたいですね。調子上がってきた。浅木さん、対戦よろしくお願いします。さて、パーティー構成は、スパイク、デロンズ、レイチェル。で、限界突破が、ルリとニア。なんか似たような構成ですかね。ちょっとね。アイリーンがいない分だけ、火力がこっちの方が高い。おお、いいね。さあ一緒に
いやーこのコンボきついな。ルーシー落ちたか。アイリーンが落ちた。ついな。誰が沈黙する？あー、ルーリー沈黙しないか。頑張れミア。お前にかかってる。俺がちょっともう無理だな。あー対戦ありがとうございました。燃焼は2でストップ。案内しよう。エースに出てルリーが限界突破すればだいぶ変わるな。やっぱり俺のルリーの耐久力の弱さとかが。あ、ナイスナイス。今のアイリーン入っててほしかったな。さあ一緒に。ほらね、完全するよね。完全で確率ほんと高いよ。でもこっちはしないんだよね。なんでかしら。アイリーン落とされた。向こうはリザレクションの感じでしたけど。さすがレベル38だ。いいね、メガトンスタンプ。ナイスメガトンスタンプ。沈黙させろ。ナイスナイス、オッケー。勝率が上がったぞ、これ。これ勝ったんじゃないか。ありがとうございました。よし。勝ち越した。久しぶりに勝ち越した。やった。すごい。スコアが上がった。ありがとうございました。やっぱりパーティーは、今は最強はこれだな。いろいろ変えたり、紆余曲折あったが。で、ルリーを限界突破して、ルーシーをエースに取り替えて、火力をもっと上げて、脳筋パンにしていくっていう。エースは貫通もあるしね。だから、もうほんと、速攻倒していくっていう流れでね、やっていけば、なんとかなるのかなと。で、今、ルリー降臨も来てるから、もう一体ルリを手に入れて、ルリを34まで上げれば、なお、硬くなり、強くなる。まあ相手もルリが、そう、限界突破してくるってことも頭に入れないといけないけど。はい。対戦ありがとうございました。次回は、とりあえず1800点は超えたいですね。そうじゃないと多分シルバーに落ちちゃいますよね。はい。頑張っていきたいと思います。ご視聴どうもありがとうございました。バイバイ。